うんうんあれ、今何時だ？え、こんな時間。寝すぎた。しかも、あいつから鬼みたいに着信入ってるし。あ、もしもし、ごめん。連絡くれてた？ああ、うん、寝てた。え、ああ、家にいる。うん、うん。え、いや、さすがにそれは、もう遅いしさ。うん。ほら、俺今こんな状態だし、家ぐちゃぐちゃだし、人あげられるわけじゃないから。気持ちはめちゃくちゃ嬉しいけど、今日はちょっと。明日、明日、え、ああの課題分かりづらかった。そっか、じゃあどうしようかな。そうだ。今日のうちにメールでさ、そう、わかんないとこ、一応自分なりに答え出して、添付しておいてもらってもいい？それ確認して、明日連絡するから。もしかしたら俺もこんな調子出した。人招いてたりとかできない。まあ、確かに家には何もないけど、でも、あ、まあ、じゃあいや、えっと、うん。やっぱり明日連絡するよ。うん。それで何かあれば、俺が出ていくから。いや、さすがに、休みの日に生徒をあげるのは、こんな状態だし。ごめん。うん。あ、わかった。じゃあまた。その辺は、あ、えっと、うん。ちょっと、お隣さんが。じゃあ、また、送っといて。明日連絡するから。本当に、うん。あの、俺がさっき倒れた時に物落としちゃってすごい音したみたいでさ。そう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 、そんな感じだから、ごめんね。うん。それじゃあまた明日。はい。じゃあね。お前、わざとやったろ、今。はぁ、教え子。なんかわかんないとこがあるんだって。勉強熱心でいいだろ。どこかの誰かさんとは違ってさ。はぁ。いや、俺はこれから帰るけど。いや、遅い時間なのは分かってるけど。いい。
タクシーでも何でもいいから帰る。さすがに、家にいないのはまずい。なんでって、お前な、それ分かってて言ってるだろう。だって、もし、家の近くにいたらとか、明日家まで来たらとか、その時俺が出れなかったらとか、いろいろ考えるだろう。いや、別に、教え子だから。好きとかそんなんじゃ。いや、それは、さあ、どうだろうね。俺そういうのよくわかんないから。とりあえず、ありがとう。俺、帰るから。いや、帰ります。大丈夫。大丈夫だから。帰れるし、これくらい。もうお前何なわけ？話してくれないと帰れないんだけど。まあいいや。とりあえず、このうまそうな飯食ってから帰るようにする。すげえいい匂いしてるし。お腹鳴った。せっかく作ってくれたんだもんな。ご飯は食べるよ。ありがとう。すぐ行くから、ちょっと待ってて。うん。これ俺今、もしかしてものすごくややこしい状況にいるのかな。送ってくれてありがとう。もうここで大丈夫だから。いや、ほんと、こっから先誰かに見られたらまずいし。あ、今度この梅さ、どっかでする。うまいご飯でも食べに行こう。じゃあ、ありがとう。あいつに頼りすぎんのも良くないな。鍵。うん、お疲れ様。何ですか？どうだっていいでしょ。具合悪かったんで早めに帰らせてもらっただけです。俺がいつ帰ってこようと関係あります？ていうか、俺が帰ってこないとか、隣の部屋でそわそわしてたんですか？何それ。はあ、そんなことをしてる暇があったら、生徒のテストの採点でもしたらどうですか？俺は、中入って寝るんで、それじゃあ、なんですか。あの、家、隣だし、大丈夫だから。本当に。ご飯も食べてきてるし。うん、あの、もう何。めんどくさいな。
仕方ないんじゃないですか。送ってもらって帰り寝てきたんで。誰って、誰でもいいじゃないですか。もう、寝たいんで話してもらっていいですか。俺がどこで誰と何してようと、あんたには関係ないですよね。職場の同僚ってだけで、世話焼かないでもらっていいですか。それは、勝手に向こうが懐いてきてるだけなんで。それに、生徒に懐かれるのはいいことだと思いますけどね。それじゃ俺、入って休むんで。明日休みだし、あんたもゆっくり寝てくださいよ。それじゃ、おやすみなさい。あいつ何なんだよ、マジで。そういえば、メール見とかないと。本当にあいつも熱心だよな。ここか。確かにちょっと難しいかもしれないな。仕方ない。早っ。もしもし。メール見た。確かにここちょっとわかりづらいかもな。うん。じゃあどっかのカフェで。いや、さすがにそれは。親御さんいないならなおさらだろ。いや、俺んちはちょっと。いや、カフェとかじゃダメなのか。は言ってあるって。あったく。わかった。明日行く。うん。うん。昼飯、何食いたいかだけ考えといて。なんか買ってく。わかった。じゃあまた明日連絡するから。とりあえず早く寝ろよ。じゃあ、おやすみ。あいつんちか。これ、大丈夫か？いや、勉強しに行くだけだしな。早く寝よう。やあ、姫。今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。